地球の皆さんこんにちは。吉村隊員まとも、どうも月くんです。今日の動画は本当なんです、信じてくださいの動画です。聞き覚えのない方のために説明しますと、ウルトラマンエースで変身者の北斗星司が鳥獣関連の超常現象をタックに報告しても絶対に信じてもらえなくて、結果おかしなやつだと思われたりミスしたと思われて、結局謹慎を食らうという流れがよくあったんですよ。まあ謹慎を食らっても北斗がそれを守ったことなんてないんですけどね。しかも信じてもらえなかった後、北斗の言っていたことが本当のことだったって分かった後も全然謝ってもらえないんですよ。本当です、信じてください、バカなこと言うな、お前は1週間の謹慎だ。この流れがウルトラマンエースのテンプレだみたいな感じでネタにされることがあるというのがファンの間では有名で、タックといえば全然信じてくれない、謹慎というイメージを持つ方も少なくないと思います。でも実際北斗が謹慎した回数って5回ぐらいで、信じてもらえなかった回数も10回前後とかそこらなんですよね。これ月くん調べなんで間違っていたら申し訳ないんですけど、まあ言われているほど多くはないということですね。まあ謹慎5回も信じてもらえなかった回数10回も決して少なくはないんですけどね。そんな中、なぜこんなにも言われているのかって、やっぱりその一連の流れが序盤の話に多かったということと、一つ一つのエピソードが強烈すぎるということがあると思います。今日はそれらの信じてもらえなかったエピソードを紹介していく動画です。北斗隊員の名誉のためにもぜひ最後まで見てください。チャンネル登録をしてくれたら、北斗の言うことを一切信用しないことに定評のある山中隊員でも北斗の言うことを信用するようになります。本当なんです、信じてください。はい、まず最初のエピソードは2話大鳥獣を越えて行けで、不審な飛行物体を見つけた北斗がそれを爆破してタックに報告します。その時はよくやったみたいな感じなんですけど、そのすぐ後にまた同じ飛行物体が現れて被害が出てしまいます。この時にお前嘘ついてたろって言って今野隊員と山中隊員にめちゃくちゃ詰められます。胸ぐらをつかまれて怒鳴られます。そんな言われるってぐらい言われてます。そして記念すべき初の本当なんです信じてくださいが炸裂したのも虚しく謹慎を食らいます。でもこの時の謹慎は劉隊長の配慮で、北斗が責任を感じて無茶しそうだったからという説明をしてくれています。たった一つの命だ、大事にしないとな、みたいなことを言ってくれるんですけど、劉隊長その人一回死んで生き返ってます。次は3話燃えろ鳥獣地獄で南優子隊員と2人セットで信じてもらえません。パトロールに出た優子隊員がバキシムに遭遇するんですけど、なぜか信用してもらえません。で調査に出た北斗もバキシムを見るんですけど、その前に一般人のじいさんにめちゃめちゃ酒飲まされて飲酒で戦闘機乗っていたせいで酔っ払いの言うことだみたいな感じになって余計信用してもらえなくなります。そして2話連続2回目の謹慎を食らいます。でも2人も鳥獣を見たと言ってる隊員がいるので、ほとんどの隊員はちゃんと調査した方がいいんじゃねみたいな空気になってくれます。山中隊員以外は。この時北斗は当然のように謹慎を破ってゴリゴリ調査しに行くんですけど、ジャック・バウアーみたいに一般人のバイクを奪って調査しに行きます。もちろん必然的に飲酒運転です。もうめちゃくちゃですね。次は7話怪獣対鳥獣対宇宙人で、山中隊員の婚約者がメトロン星人が化けた偽物だと気づいた北斗が必死に訴えるんですけど信じてもらえません。でもまあこれは正直信じないのも無理ないかなと思います。誰も自分の婚約者がすでに死んでいて今目の前にいるのが宇宙人だなんて思いたくないですからね。北斗の言うことを全く信じないし、当たりもきつい山中隊員への視聴者の怒りを鎮めるために作られた回なんじゃないかと思えるほど、この回の山中隊員はかわいそうでした。あと超絶至近距離で銃を撃って外すメトロン星人のエイム力のなさにも注目です。18話で鳩が消えたことを少年と山中隊員に信じてもらえなかったこともありつつ、20話青春の星2人の星ではパトロール中に船が空を飛んでいるのを発見して報告するんですけど全く信じてもらえません。なんなら優子隊員ですら信じてくれてなくて、それどころかちょっと引いてましたからね。こいつマジで言ってんのみたいな。北斗は北斗で信じてもらえないことに慣れてきたのか、そこまで信じてくださいって感じでもなくて、ああみたいな感じでした。次は問題の23話逆転ゾフィーただいま参上なんですけど、
この回登場人物ほとんど全員狂ってます。汚いじいさんがお前は神を信じなさい、ほれ信じなさい、ほれ信じなさい、お前は俺を信じなさい、ほれ信じなさい、ほれ信じなさいみたいな気持ち悪くて意味わかんない歌を歌い続けて子供たちを消してしまうんですよ。それを見た北斗がタックに報告して、いつものごとく信じてもらえないんですけど、その時の北斗もちょっとおかしくなっていて、反響欄でさっきの歌を歌いながらタックのみんなに必死で訴えるんですけど、当然みんな信じるとか信じないとか以前に完全にドン引きですよね。あの時の北斗は完全にイカれた人に見えます。でも梶さんと優子隊員だけはかろうじて信じてくれて、他のみんなも信じてはいないけど一応操作はしてくれます。汚いじいさんがさっきの歌の他にも「海は青いか、青い、違う、海は黄色だ」みたいな本当に意味不明な呪文みたいなのも叫んでるんですけど、世界中の子供たちが洗脳されて夜中に突然さっきの呪文を叫んで消えていなくなってしまうというホラー展開になる非常に印象深い回でした。次は32話「ウルトラの星に祈りを込めて」で、北斗が飛行中に宇宙船に謎の光と音を浴びせられて体に力が入らなくなって戦闘機をうまく操縦できなくなります。責められてそれを説明するんですけど全く信じてもらえません。その原因が少年に化けた鳥獣だということが分かって必死で訴えて、殿下の方と「本当なんです、信じてください」が炸裂するんですけど、劉隊長にも山中隊員にも信用してもらえず謹慎をくれます。当然北斗は謹慎なんかしかとするんですけど、いよいよ終盤です。40話「パンダを返して」でパンダグッズをひたすら集める怪しいやつを北斗は見つけて、北斗は見たまんまそいつはめっちゃ足速くて60キロ以上で走れて10メートルぐらいジャンプするって説明するんですけど、信じてもらえないどころか三河隊員と山中隊員に笑われます。いやもうそろそろ信じろよ、散々鳥獣と戦ってありえない現象を目にしてきたのになぜ信じない。でもこの回北斗も子供の言うことを信用してないシーンがあって、人間同士の信頼関係がもうぐちゃぐちゃです。次は42話冬の怪奇シリーズ神秘怪獣ウーの復活なんですけど、いつもは北斗が信じてくださいってやっててもやってるやってるみたいな感じで面白いんですけど、この回はちょっと笑えないんですよね。雪山で親子が鳥獣に襲われてお父さんがおとりになって小さい女の子だけ助かったんですよ。で女の子は北斗に自分が見たまんま伝えて、北斗は分かったお父さんを助けようって言って北斗がタックを呼ぶんですけど、タックは全員で到着するんですけど、その中の紺の隊員と人を信用しないことに定評のある山中隊員がたった今親を亡くした女の子を目の前にしてめっちゃバカにした感じで、なんだ子供の言うことかみたいな感じでありえない対応をするんですよ。あれはかわいそうでした。北斗も自分が見たわけではないのでいつもみたいに本当なんですとまでは言えないんですよね。この回は辛かったです。最後は48話ベロクロンの復讐で歯医者に行って虫歯に細工をされた北斗は幻覚を見るようになります。それで街中でベロクロンが暴れているという幻覚を見て銃で撃ちまくります。もうただの銃乱射事件です。タックの人が街中で銃乱射してますって通報が入って多くの機動隊に取り押さえられている北斗を軽蔑の眼差しで見るタックの隊員たちの視線がすごく痛いです。これは信じるとか信じないとか以前に実際にベロクロン出てないですからね。さすがの北斗もみんなのあまりのドン引きっぷりに信じてください本当なんですとは言えてなかったです。この後北斗は謹慎になるんですけど、街中で銃乱射しといて謹慎で済むのって逆にヤバいですよね。ちなみにこの回はエースに変身してからもシャドーボクシングをしたり思考を踏み出したり、変身してからもなんか変でした。はい、いかがだったでしょうか。ここまで見ていただいて本当にありがとうございます。いやー信じてもらえてなかったですね。しかしこの時の地球はタックの中だけではなくてなぜか警察官とか一般人も人の言うことを全然信用しないんですよ。なんなら北斗自身も子供たちの言うことを信じてないシーンまあまあありますからね。もっと信じてみんな。それが最終回の名言につながっていると思うと本当によくできてるなと思います。
こんな感じの解説動画やランキング系の動画、本編の補足動画などウルトラマン関連の動画をどんどん公開していきますので、もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。本当にちゃんと更新しますからね。本当なんです。信じてください。それでは次の動画でさよなら。お前は俺を信じなさい。ほら信じなさい。ほら信じなさい。